すでにここにいる隊員たちは強い。俺がさらなる訓練をする必要はない。ただし最高有志級の戦士は別格だ。それは俺たちが補わなきゃならない。でもちょっとソワソワするでしょ。どういうことだ。もうすぐ昔の仲間たちと戦うことになるかもしれないじゃん。今の王宮部隊に俺の仲間などいない。今の勇士たちは卑劣で卑怯な奴らばかり。俺が勇士として認めている仲間はもうリビアだけだ。リビアの魔女を切れなかったとして、リビア、私たちが必ず助けるからね。もちろん。正直お父さんのことはあまり覚えてないんだ。かなり小さい頃に別れたからさ。私の記憶の中には研究に没頭するお父さんの姿がかすかに残ってる。でもお父さんに会ったら話したいことがたくさんあるかも。私が今までしてきた冒険のことを話したらきっとお父さんはびっくりするはずだよ。それからそうだな、私が改良したお父さんのエンジンを見せたら絶対興味を示すよね。私の記憶にはないお母さんについても必ず聞かなくちゃ。あなたのおかげでこの戦争に勝つ自信が生まれたわ。必ずやこの剣で教皇の心臓を貫いてやる。作戦が始まったら当分戻れなくなる。まだ時間がある。戦闘に必要な道具を念入りに準備した方がいいだろう。3つのルートから強行城に侵入する。まずは突破部隊、新党組を除いた全隊員たちだ。エイレネはバベリア町の入り口で突破部隊を召喚するんだ。君たちの任務は強行城に駐留する兵力を最大限外に追いやることだ。マッツのゴーレムが合流するから強行の巨大兵器に恐れる必要はない。はい、一瞬で皆さんを召喚してみせるっす。練習もたくさんしたっす。あくまで我々が必要としているのは教皇の首だけだ。故に不必要な犠牲はもちろん、敵の命を奪うことも極力避けること。戦争が終われば今日の敵は明日の仲間になる。カンナ、我々の隊員が王宮の兵力と直接衝突するのを最大限遅らせてくれ。お任せあれ。私たちの陣営には一歩も近づけないように砲弾を飛ばすからさ。俺たちはエイレネを守りながら後方を支援する。非常に頼もしいな。新党組は二手に分かれ、まず水路の新党組、レイナと俊敏な二人の隊員で構成した。彼らは強行城のロビーで廃校の新党組と合流することになる。はい、お任せください。ジャスティス、レイナが浸透する地下水路の兵力はどれくらいだ。水路には常駐する勇士たちはいない。いるのはもともとそこに生息する魔物だけだ。だから魔物を避けて速やかにロビーの侵入口に走っていけばいい。だが突入は待て。勇士たちもそのルートを予想してて陣形を取るはずだ。そして最後に廃校の新党組は私とジャスティス、ファイベル、この3人だ。我々は廃校のレールへとつながる地下監獄への侵入を試む。私が脱出した道だけど大丈夫？もちろん彼らも徹底的に備えているだろう。だが付け入る隙はある。監獄という限られた空間に配置できる兵力の規模には限界がある。我々はそれをついて圧倒的な力で一気に監獄を突破するんだ。レイナ、その時を狙ってくれ。は
はい。騒ぎが起きたらすぐに侵入して加勢します。そうしてロビーの占領に成功したら、水路の浸透組はマッツと監禁された捕虜たちを連れて逃げるんだ。捕虜たちもそんな余裕はないぞ。すでに内通者が捕虜たちの脱出の準備を終えている。我々は監獄さえ突破できればいいんだ。そうすればその侵入した経路から捕虜を安全に脱出させることができる。内通者がいたなんて準備に抜かりない。捕虜たちが脱出できたら、レイナは私と合流して教皇に進撃する。ありがとうございます。必ずや私が教皇の心臓に剣を突き刺してみせます。教皇を捕まえるのは俺だ。邪魔するな。どっちが先に教皇の首に剣を当てるのか、受けて立とうじゃないの。二人とも落ち着け。若者の切磋琢磨は見ていて気持ちはいいがな。では作戦を開始する。決死隊が侵入した。あれがウルサのマッツのゴーレムか。やっぱりな。敵も我々の戦略を予想してたんだ。そうだね。私のゴーレムの砲弾に備えてめっちゃ広く布陣されてる。カナ、できそうか。心配ご無用。あたしの砲弾は隊列に左右されないの。くぅ、やはり接近は難しいか。ならば巨大兵器を進撃させよう。ゴーレムが動けば露出した動力源をそう簡単には攻撃できまい。なんだと。エイルネ、これ最高じゃん。私の結界がハンナさんを守ってくれるっす。くそ、決死隊の戦力が予想をはるかに超えている。早く城に支援を要請しろ。よし、前方はゴーレムを死守し、後方は砲弾をカンナにしっかり渡すんだ。このまま奴らの支援を誘導し、城の中にいる勇士たちを外に出そう。ついに始まりました、リーヤ。あなたの成長ぶりに期待していますよ。そう、予言の娘。やっと私のところに来てくれますよ。この宿命に終止符を打つあなたでしょう。それとも私でしょう。あまり浮かれるな。油断は禁物だ。魔女狩りが終わればお母さんに会えるんだもん。ジャスティス、君はバーナード家の長男なのか。
ああ。そのカモンの主張は有名だろう。泉の戦争で壮絶に戦死したそうだ。俺の父さんは全ての勇士たちが尊敬していた大将軍だった。教皇のやつめ、それらしい話を作るのはうまいな。ならば君はこのままでいいのか。教皇を追い出せば君の父親の名声に泥を塗ることになるだろう。俺の家は名誉よりも正しき道を重要視するんだ。父さんはむしろ空から俺のことを応援してくれてるはずだ。父さんは俺と同じく教皇に相当な怒りを抱いてる。それに今はリビアを見つけることが何よりも重要なんだ。俺にとって唯一残った友達だから。唯一？私も友達じゃん。私も入れてよ。否定はしないんだね。照れてるんだな。何言ってるんだ。呆れて言葉を失っただけだ。それにしてもジャスティス、大きくなったな。泉の戦争の前は物静かな子供だったな。あんた俺の父さんと仲良かったのか。ベルシュタイン家なんて初めて聞いた。ベルシュタインは決死隊を作るために使った仮名だよ。私も君と同じバーナード家なんだ。なんだって。着いたぞ。みんな油断は禁物だぞ。廃校の侵入路に兵力が全くないのはおかしいぞ。罠の可能性もあるから、みんな気を引き締めろ。待て、ベルシュタイン。あんた、本当にバーナード家なのか。本名は。直に知ることになるぞ。今は作戦に集中しろ。誰がこんなこと。ルナ、一体何があったの。君、まさかロビンか。ロビン。ロビンが決死隊と内通してたのがバレちゃった。その罰として、教皇がロビンを闇の勇士にしちゃって、それでルナがロビンと戦うしかなくなっちゃったんだ。早くも犠牲者が出るなんて。すまないロビン、我々がもう少し早く来ていれば。ロビンはルナにいつもごめんねって謝りたがってた。わかるよ。私にしてきたことが本心じゃないってことくらい私に正直に話してくれないから許せずにいたけど、あまりにも先延ばししすぎたみたい。ルナ、ロビンは私に任せな。あんたはパイベリーと一緒に教皇に復讐して。無理だよ。ロビンを置いてなんかいけないよ。気持ちの整理ができたら後を追うから。ルナ、いいから早く行って。教皇を捕まえるんじゃないの。そうだよ、急いで。じゃないとロビンを助けられないでしょ。ロビンの犠牲を決して無駄にはしない。捕虜たちはどこにいるんだ。捕虜たちが隠れている通路まで凍っちゃった。ルナが落ち着いたらすぐに氷を溶かすよ。わかった。我々はロビーの兵力を制圧して脱出を手助けしよう。ロビー、必ず戻ってくる。どうか一
命だけは無事でいてくれ。身体の強化をされた勇士だ。騒ぎが起こった。教皇様をお守りしろ。あれ、かなりの勇士たちを外に誘導したはずなのに、城の内部にまだ勇士たちがたくさん残ってるよ。俺たちのうち一人は残るべきだ。ここで時間をもっと使えば、教皇が何をしでかすかわからない。私たちがかなり多いですね。教皇もこの程度は予想していただろう。隊長と合流しようと思ったけど仕方ないですね。ここは私に任せて先に進んでください。耐えきれそうか。もうじきこれの10倍は押し寄せてくるはずだぞ。勝負をつけるわけではないので、適当に戦いながら時間を稼ぎますよ。もうすぐ教皇が死ぬんですから。そうすればこいつらもおとなしくなるでしょう。教皇の首を取るチャンスを逃してもいいのか。早く教皇を倒しに行きな。じゃなきゃあんたより先に先代の怒りが込められたこの剣が教皇の心臓を貫くよ。じゃあここは頼んだぞ。レイナ、危険になったら無理しないですぐに我々と合流するんだぞ。それよりも隊長が先に教皇の首を持って降りてくる方が良いかと思います。それもいい。気をつけてね、レイナ。ねえ、待て。君は誰だ？ララク村の勇敢な子だよ。それに
してもあんたどうやってここまで来たの？勇気を出したんだ。無理しないで早く戻りな。ここは本当に危ないんだよ。これを受け取って。勇士の夢はもううんざりだ。これも全部魔女狩りのせいだよ。白い魔女よ、俺たちに新しい夢を見させておくれ。うん、きっと叶うはずだよ。ありがとう白い魔女、君は俺の光だ。リビア、リビア、やっぱり強行場に戻ったんだね。あら、かっこいいジャスティス様は怒ってる姿も美しい。果たして今回もリビアに刃を向けることができるかな。大丈夫ジャスティス、早く制圧しちゃおう。やれるもんならやってみな。陸の栄光のために。任務遂行中。大陸の栄光のために。敵は切り倒すまで。力には対価がつきもの。大陸の栄光のために。俺一人で十分だ。大陸の栄光のために。気を取られるのは死んでも嫌だが、仕方ない、ここで死ぬよりはマシだ。死ぬ直前まで力を振り絞って作った結界だ。お前らが
ビア、ガイベリーの首から切り落とせ。ケイト、ここまでだ。やっと自分の思い通りに動けるようになったわ。ついにケイトの処刑執行完了。命をかけて強行場に戻ってきただけに、何か価値のあることがしたかった。私が、リビア、戻ってきたのか。かっこ悪いでしょ。どれだけ心配したと思ってるんだ。何も言わずに消えたりなんかして。ごめんごめん。でも私だってどうしようもなかったんだって。どうして強行場に戻ったんだ。あの時意識が戻ってたんだ。言ったでしょ、戻る場所がないって。もうそこうなっちゃったし、強行の陰謀を最後まで暴きたかったの。でも疑い深い強行は私に精神支配を再びかけた。でもよかったわ。あんたたちに強く打たれたおかげで意識を取り戻したから。体の具合はどうだ。心配することじゃないわ。ジャスティス、アイドル、私たち生きてまた会うのよ。
少し助けてくれないか。すぐ下の階に外部兵力の侵入を邪魔する決死隊がいる。もう帰ろう。いつまで人形の体にとどまるつもりだ。ララク村の日当たりのいい場所に墓を作ってあげるから。なんでだよ、ララク村はお前の故郷だろ。女に嫌われてる子、村人たちも、村長も、ユウスも、お母さんとお父さんまでも、いっそこのままでいい。これが誰かに認められた唯一の姿よ。違うよ、お前は人形よりもずっとかっこいいって。お前堂々としてるし、頭もいいし、少しだけでも優しくなれたらきっと村一の人気者に。で、え、あんたの中に認められてどうするって言うの。ケイト、昔は仲良かったじゃないか。ほら、二人で。俺は、そのくらい。どうして？あんたと一緒にいると、こっちまでバカになるから。それなら、ずっと一人でね。じゃあ、さよなら。ケイト、そんなこと言ったって諦めないからな。友達だから。ララク村に帰ろうよ。毎日お前の墓に会いに行くから。一番大事な実験体が守っている扉ということだ。向こう側にはとびきり重要な奴がいる。俺たちをパイベリーから引き離すためだろう。奴が笑ってるのはパイベリーただ一人だから。教皇はパイベリーと二人きりとなって何かしでかす気なんだ。待って、ご主人様、何を。けど、私はアンナの魔力を覚えてるんだ。なんですって、あいつがアンナの娘っすか。これ覚えてる？アンナが大事にしてたヘアバンドだよ。何してるんだ。話は終わった後にするとしよう。収穫の時間だ。新しいお呼びですか。練習するぞ。
させろ。命令を発信する。この扉の向こうに教皇がいる。危ない。ジャスティス、エイムハード様のネックレスが輝いてる。エイムハードのネックレスに封印されていたアンナの魂の一部が残ってたみたいっすね。ただの魂のかけらですので、間もなく消えるでしょう。ミイロ、お母さんが来たわよ。お母さんのこと覚えてるかしら。久しぶりすぎて記憶もおぼろげでしょ。でも大丈夫、お母さんがあなたを覚えていればいいんだから。私のことを覚えていなくても、あなたは私の愛するミイロよ。小さな口で美しい琥珀色の瞳、あなたの姿は変わったけど、すべてがそのままに来ませんか。まるで時間が変わったかのよう。私の時間はこのまま止まってくれたらどれだけいいこと。まだぼーっとするの？精神支配がつい先ほど解けたからっす。実験体になる直前の記憶まで戻ったはずです。
ミイロがアンナのことを覚えててよかった。鉱山で暴走してた理由、もしかしたら母親の記憶のせいかもしれないっすね。あれ、ミイロから黒い魔力が感じられなくなった。黒い魔力が浄化されたってことっすか？うん、弱くなったんじゃなくて完全に消えた。黒い魔力に立ち向かうためのいいヒントになるかもしれない。教皇様をお守りしろ。隊長、外部の兵たちが全員教皇城に入ってきています。ついに外にいる決死隊は時間稼ぎだったことに気づいたようだな。ものすごい勢いで押し寄せてるわ。教皇と戦う前にここでみんな疲れ果てちゃいそう。少し時間をかけすぎたな。ごめん、私がミイロに。自分を責めるんじゃない。戦場ではよくあることだ。ジャスティス、ここを越えると強行がいる。ここに残っても未練はないか。ベルシュタイン、あんたは俺よりも強い。だから俺がここに残る。今は作戦を成功させるのが一番重要だからな。全軍大礼拝室前に集結。早く行け。だから早く行けって言ったのに。こんな雑魚に時間を取られてる暇はないわ。教皇を捕まえなさい。心配しないでよね。ロビーの恨みそっくりそのまま返してやるわ。ちょうどいい時に来てくれたじゃないか。監獄の氷は全部溶かしたわ。ミシェルはロビーと捕虜たちを守ってる。レイナ、リビア、君たちは捕虜たちと一緒に脱出できるか。そうじゃなくてもすぐに抜けるつもりでした。俺はどうで教皇の精神支配に耐えることはできそうにないですか。私のブルースティンガーの魔力もさらに荒ぶっています。剣に宿る先代たちの魂も教皇に激怒しているようです。悲しいですが、隊長の立場を考慮して私は辞退します。お察しください。理解してくれてありがとう、レイン。それにロビンは黒い魔力に汚染された状態だ。面倒を見る。完全に侵食されたわけだ。希望はある。あの子も連れて行ってくれた。執行者もですか。何か特別な事情でもあるんでしょう。隊長、後のことは私に任せてください。ジャスティス、絶対に死ぬんじゃないよ。余計な心配を。このドアを越えた先に教皇がいます。もしかして力が合成することを心配してまだ何も言えてないんですか。そう、万一に備え彼に迷いを与える。懸念してる最悪の状況だけはどうか避けたいです。心配してくれてありがとう。必ずいい結果で終わらせよう。みんな、本当にこれが最後だ。明言するが、強行、奴は強い。だが我々はもっと強い。神々の加護、我々の勇気が合わさった以上、勝利は我々のものだ。氷で扉をしっかり塞ぐわ。もう雑魚どもは邪魔できない。こういう時、氷結魔法が本当に役に立つね。えい。 Thank you.